部史上の正確な築城年代は不明となっていますが、1336年頃には存在していたことが記録に残っています。秩父市城は最初は一つの山城でしたが、次第に規模を拡大し四城になったとされています。秩父市城は秩父市港と密接な関わりを持ちます。島津の省の港として発達し、国内のみならず海外に開かれた港町として秩父市千軒と呼ばれるほどに繁栄しました。秩父市城内城を麓から登ってみました。本丸までの距離はそこまでないのですが、急な道のりが続きます。本丸手前の車に到着しました。ここから秩父市湾を一望することができます。元から10分ほどで本丸に到着しました。秩父市城跡からは発掘調査から中国産の陶磁器、中国、朝鮮、琉球の戦果も出土しました。城内を巨大な空堀が走ります。本丸そば、絡めて口への空堀が秩父市城の見どころの一つです。かつてからあった白洲台地を利用したとはいえ、その土木量を想像すると言葉を失います。秩父市への高速道路の整備も進み、その変わりゆく街並みを見ながら、秩父市城は地域の方々の整備とともに今も生き続けています。